スクでのアルブ川とローヌ川の合流点。水質の違いがはっきり見て取れる。シャモニー付近のアルブ川。アルブ川はフランス東部及びスイス西部を流れる川である。アルプス山脈のモンブラン山海を水源とし、ジュネーブでローヌ川に合流する。なお、合流後も水質の違いから両川の水はしばらく混ざり合わず、日食に分かれて流れる光景を見ることができる。 シャモニー渓谷のトゥール村の背後にあるバルム山中に源を発し、メールドグラスから流れ出すアルベロン川等の支流を合わせる。流域の大半はオートイコールサボア県を流れるが、最後の数キロメートルはスイスのジュネーブ州に入り、レマン湖の出口付近でローヌ川に合流する。ジュネーブではアルブ川沿いにサキントリの遊歩道と名付けられた遊歩道があり、 かつて氷河の水から取れる、はずのない砂金を求めて汗を流した者たちのいたことを伺わせる。流れの激しいアルブ川は、ラフティングやカヌーの練習にも用いられている。ありがとうございます。